iPhone だよね。きついね。そうです。この辺ですね。力抜いて。俺の方の力入れてる。まあ明らかにちょっとだけ少なくなってる。で、あ、抜く。呼吸できなくなった。上下なんだよね。そうですね。大丈夫です。大丈夫。はい。まだ力入れて。で、今度は縄文切っといきましょう。これですね。近づきすぎて。これ持ってもらえるのか。あ、よろしいですね。まあ、ちょっとここでいいか。いかない。よし。